三笘の逆1ミリが発動しネットが荒れる、わらわら。三笘のこれハンドか？17分、アリステルの浮き球のパスを受けた三笘がワントラップから右足でシュート。見事にネットを揺らす。しかし、やや押されながらトラップした際に腕に当たったと判定され、VAR 検証の末にハンドとなる。この判定にファンは憤慨。押してるじゃん？押してるの無視。ありえない。審判何見てる？ハンドないやろ。といった声が続々と上がっている。やはりハンドじゃないな。ハンドじゃねえよな。ひどい、まずこれハンドはありえない。向き的に二の腕に当たってるから厳しいだろ。どっち取られてもおかしくないな。ハンドじゃないよ。プレミア派護身祭りだから、この主審全カールし。一番近くで見てる相手選手、ゴールキーパーですらハンドのアピールをしてないのに。副審だけがハンドの主張をする不思議な世界。押されてるから屈伸部取れよ。